日本の皆様、こんばんは。今日は雨降っています。私は公園に来ています。今日からですね、中国はかなり厳しく情報管理されます。 TikTok もかわいいもいろんなソーシャルメディアを管理することになりました。武漢は時々ネットがつなぐ、時々ではないと思います。多分ネットがいつ使えなくてもおかしくないです。これから武漢についての情報は少なくなってくるというふうに思います。武漢の例をにしますけれども、政治は国政府にとっては政治が一番、国民が2番、経済が一番、国民はその後です。2019年の11月に初めてこのコロナウイルス、私は社会主義ウイルスと言いますけれども、感染したのは誰ですかと、武漢にある P4 研究所の研究者だと言われています。その方はもういないですよ。ソーシャルメディアでは言いましたら消されます。 ID まで消されます。今まで私はずっと噂だと信じていました。今になって実際的に本当のことだというふうに思います。後悔、悔しい、騙されたというふうに、その気持ちがいっぱいです。今ですね、武漢の死亡者は謎です。死亡者の数が謎です。もう言っても意味ないと思います。私自身も信じないんですよ。医療機関の関係者も大変です。火葬場の人間も大変です。マイカーで家族の方を病院へ運ぼうとしても無理です。ガソリンがないんですよ。ガソリンスタンドが一般車に対して、マイカーに対して給油禁止とされています。そもそもその通行証明書がないんですよね。新しい病院の情報は、私はこの間の動画を流しましたけれども、ゴミ、トイレ、医療廃棄物どうなりますかね。隔離も実際的にされてるんですか。言えないと思いますよ。ゴミ、廃棄物質、ウイルスついてないんですかね。今日の話では、さらに10万人のベッド数がいるというふうに聞いてます。まだまだ足りません。すごいひどいんですよ。日本に今泊まってる船ですね、プリンスの船、300人以上の方が感染されていると。3700人の方がいますけれども、どうですか。1割の方が感染されていますよね、という計算ですよね。約1割じゃないですか。私が言いたいのは、武漢1500万人の都市ですよ。150万ですよ。この1割だとすればね、どうですか。悲しいです。今中国の皆さんは反省してると思います。みんな助けてほしいと、海外に逃げたいと言ってるんですよ。武漢から逃げる人もいっぱいいてます。実は海外ではないんですけど、他の都市に逃げます。青島に逃げてくる人もいてます。青島に逃げてくる人もいてます。逃げるにはお金がいるんですよ。人脈があれば2000元です。日本円で言うと3万5000円くらいじゃないですか、一人。人脈がなければ3万元入れます。
50万円いります。日本円で言うと一人です。3人家族だとしたら150万いりますね。で逃げれますよ。どうですか。武漢にいる市民はね、動画を撮って消えていてるんですよ。あれは最後の動画です。多分もうどうでもいいから、もう現実をね公開しようと、自分が後悔しないように公開されたと思います。医療の関係者、いまだにマスク、タイペク、使い捨ての防塵つなぎですね、手袋、メガネが足りないんですよ。医療設備というでもないんですからね。たくさんの人が死んでいますよ。日本が言うにはこのウイルス、インフルエンザと同じくらいだと言うてるのです。実はね、私は信じます。多分 SARS より軽いでしょうと、最初から言ってました。SARS もそんなにひどくなかったじゃないですか。半年、もういてない、いてないんですよ。完全に消えましたので。別に、そんなにここまで死亡者出ます？出ないんですよ。じゃあなんで武漢がここまで出るんですか、中国全体がここまで出るんですか。まあ数字が謎ですけどね、わかりませんけど。どうですか、医療不足、医療技術がダメだからですよ。今でもね、その検査キットですね、ないんですよ。実はちゃんとした医療検査キットがないんですよ。アメリカが言ってたんですね、中国に対してこの検査の結果怪しいと、不信感を持っていると。それはそうですよね。どう検査してるのか今わからないんですよ。謎ですよ。悲しいです。私は中国人です。自分の国をね、ここまで言うんで、言うのがどうですか。皆さん思わないんですかね。私も痛いんですよ。私は中国を愛してるんですよ、実は。心配してるんですよ、中国にいる家族、友達、同級生、親戚、心配してるんですよ。中国を愛してるんですよ。でもこの国の政府、ダメです。共産党がダメです。共産党の正体は、ヤクザですよ。どうしようもできない奴らが共産党にな、党員になってるんですよ。うちの会社がね、中国共産党国有企業とつながりがあります。例えばで言うと、製鉄所ありますよね。あれは全て国有企業です。バオト、ツツマアタマ、ウチモンゴルにありますけれども、私は先々月そこにいましたけどね、12月の時末までいましたけれど、その設立書に入るには14万元払えば誰でも入るんですよ。入れれます。日本円で言うと270万円ぐらい払えば公務員になれるんですよ。公共企業に勤めることができるんですよ。本当に技術のある方、学歴のある方、お金がないとダメなんですよ。その代わりに学歴がなくても、まあ小卒でもいいんですよ。お金があればいいんですよ。公務員になれるんですよ。だから武漢にある P4 研究所も同じなんですよ。腕の持ってる研究者がお金があって人脈があって入れるんですよ。間違いないです。お金がなかったら、人脈がなかったら、知識、学歴があってもこんな素晴らしい研究所に入れませんよ。腐ってますよ、完全に。
ってますよ。根っこから腐ってます。救いようがないんですよ。今日ニュースで見ましたけれども、安倍さんはまた習近平と会談することを進めていると、習近平はいつか日本に来ると聞いてます。ニュースで出てます。私は去年まで嬉しかったんです。まあこのウイルスが出てくるまで嬉しかったです。日中友好ということで私は非常に嬉しかったです。正直に嬉しいです。でも今になって悲しいですよ。仲良くしなくていいですよ。仲良くしなくてよい。私が言います。悲しいです。ここまで言うのも悲しいです。ここまで言う自分も悲しいです。ここまで言うのかって自分に追い詰めるんですよね。自分に責めるんですよ。悲しいです。これ以上ひどくならないことをお願いますけれど、多分無理です。仕事、中国人の仕事、サービス業、観光業、お店、カラオケ屋、銭湯や映画館、すべて停止です。でも国がこれから回復しようと言っています。人が集まるとね、この病気は広がります。さらに広がります。でも私の友達でもあるんですけれど、寧波にいますけれど、あと西都の中堅の田舎にいますけれど、働かないとダメなんですよ。住宅ローンが抱えてるんですよ。私も前言いましたよね。住宅ローンは誰のためですか。共産党の銀行に返してるんですよ。共産党に返してるんですよ。共産党のために稼いで返してるんですよ。お金を納めてるんですよ。すべて共産党のためです。今になってみんな分かってきたんですよ。私のいとこも言いましたけど、もっと早めに工場を閉めて、工場いつ再開するか分からないので、もっと早めに工場を、このことを分かってたら工場を閉めて移民すればよかったのに。騙されたわ。共産党が毎日自分の国が素晴らしい、自分の国が一番、ほら宇宙旅行も夢ではないね。ロケットも宇宙まで行きました。でかい飛行機我々も作れます。戦闘機も作れます。戦車も作れます。ロケットも作れます。ミサイルも何ぼでも作れます。国が強いよ。空母だって今1隻2隻目もできましたよと。これから3、4、5、アメリカの次や、アメリカを追い抜けるって言ってるんですよ。どうですか。今思いますよね。ヒトラーですよ。ヒトラーですよ。ドイツのヒトラーの時代ですよ。国民にいい夢を、素晴らしい、綺麗な夢を見せといて、見るようにしといて、実はボロボロですよ。毎日香港を返還されるように、自分の手握れるように、台湾もいつ攻撃するか考えるって言ってるんですよ。いつでも戦争できるって言ってるんですよ、中国は。怖くないですか。でも今思うとね、あれは全部大げさで言ってるんですよ。全然怖いことない。戦争どころか、このウイルス、このウイルスでこの国がこんなになったんですよ。ね、医療関係者たちはマスク、医療機器不足、製造もできない国なんですよ。どこが素晴らしいね。
悲しいですよ。日本にいる皆さんは幸せです。本当に幸せです。日本の若者羨ましいです。中国人みんなそう思ってます。羨ましいですよ。日本という国はどんだけ美しいか、みんな分かってほしいです。日本の若者に分かってほしいです。悲しいです。非常に悲しいです。どうしようもできないんですよ。私には唯一できるのがこの真実を日本の皆様に伝えることです。私は日本語ができることを武器にして真実を皆様に言います。それしかできないんです。もっともっとたくさんの方に知ってほしいです。悲しいですよ。本当に悲しいです。チャンネル登録の方ありがとうございます。非常に嬉しいです。私はこれからも私が知っていること、中国の真実を伝えたいと思います。そうすることで何とかなると思いますと信じています。きっと何とかなりますよ。共産党のやりたい放題じゃダメです。もちろん安倍さんにもしてほしいです。ありがとうございました。すいません。